てみて、封印石のあり方わかったのではよかった。でもまさか幸子されてるなんて。すごく綺麗な石っすね。こんなのがこんなところに転がってるなんて。まさか鬼って、初めて見たわ。鬼って人のこと理解できるのか、いきなり襲いかかってきたらどうする。ダメだ、どっちにしろ話し聞けないと手に入らない、生きかばちか。すまない、その石、私の落とし物なんだ、渡してくれるとありがたいのだが。さあ、理解してくれたか。ああ、これ君の石か、いいっすよ。はい、見つかってよかったっすね。ありがとう。よかった、話が通じた。それでは失礼します。とりあえず問題なく回収できそうね。あ、そうだ、聞き忘れたっす。その石、悪魔界の封印石っすよね。え、俺、地獄出身で崩壊の番人もやったことあるからわかるんすわ。なんでお前がその封印石を探してる？お前、その石を使ってどうするつもりだ？まさか、さっきまでの態度はフェイク。くそ、さっきまでのこと、忘れてもらうぞ。記憶削除、させるか。待て、逃げれると。あが、あが。必要の魔女には曜日に司る恩恵がある。その恩恵に他者が触れると体中に激痛が走り、気絶する。私の水曜の恩恵は、コミュニケーション。それを含め、私の能力、知識を奪う能力。未熟者の身なのでね、少々手荒な方法を取らせてもらったよ。よし、この鬼のここでの記憶を削除した。急ごう、誰かが来たら面倒だ。はぁ、いい眺めー。それに空気も澄んでる、都会とは全然違うわねー。今度みんなでピクニックしたいなー。あら、久しぶりの部外者ね。どうしたの？不法侵入者にしか見えないけど。いえ、少々探し物をしてまして。はぁ、そんなセリフを聞くのも久しぶりね。ろくなことにならないと見たわ。今すぐ立ち去れ、でなければ強制的にここから叩き落とすわ。それは困る。そうだ。ねえねえ、この展開に入る資格がある人はどんな人なんですか？死に物狂いで努力をした、選ばれし者だけだ。お前には100年早い。よかったー、相性ぴったり。き、様。なに？お。私、土曜の魔女でして、司る恩恵、努力に強く関わる人ほど、激痛を与えるんですよ。あなたは本当に死に物狂いで努力したんですね。ここまで苦しむ人もなかなかいませんよ。すいませんが時間が押されてるので先を急ぎますね。少しやりすぎたな。今回の子、以前の連中より、やばいわ。なんだ、何もないねー。ここに来る間に変な妖怪に襲われたけど、それ以外何もないし。さーて、早く封印石見つけてしまおう。お、すごい、ここまで来たってことは全員倒してきたってことか。なあ、どうせなら私とも戦ってよ。お前の強さ、すっごい気になる。じゃあさじゃあさ、丸くて綺麗な石を見つけてきてよ。なら戦うよ。お、いいね、なら見つけてー。て、そういえばついさっきこんなもの見つけたんだったな。ねえねえ、丸くて綺麗な石ってこれのことか。それそれ、じゃあ約束通り勝負しよう。私が勝ったらそれ、もらうからね。へへ、楽しみだ。さて、まずはどう料理しようかな。よし決めた。ダウトー、はい、私の勝ち？強いなぁ、見えなかったぞ。でしょう、私、木曜の魔女で、恩恵、決断を持ってるの。なんだそりゃ。つまり、こうするぞ。って判断した時点で私の相手は体中に激痛が走って耐えきれずに倒れちゃうってこと。あなたが私にどうやって攻撃するか判断した時点であなたの負けってことだね。そりゃ、参ったな。よーし、このまま一番乗りだー。ってどこにあるです？さあ、私もわからないの。でも遠足してる感じで楽しいの。私もすっごく楽しいです。ねえねえ、あっちに行ってみようなの。ラジャーです。プリー、待て待てーです。へへーん、待たないなの。プリー、大丈夫です。なんか玉みたいな石につまずいたなの。プリー、これです。これが探し物です。え、じゃあこれを持ってお船のところに行ったらいいなの。そうです、さすがプリーなのです。えへへー、鉄兵が一緒にいてくれたおかげなの。それじゃあ早速精錬船に行くです。待ちなさい、あなたたち、それが何か知っているの？
鳥さんなの。でも人間みたいなの。私は天狗。初めて見たです。幻想郷すごいのです。無邪気な子供。でもその不眠石を探してたってことは何か裏がある。その石をどうするつもり。師匠が欲しいって言われたから二人で探してたの。つまり黒はこの子たちの師匠、この子たちは利用されているってことか。悪いんだけど、その石すごく大事なものだからお姉ちゃんに返してもらってもいいかな。だねー、これで悪魔界にいる裏切りのマスターの帰り道を作らないとなのです。いくら極悪のマスターでも悪魔さんと一緒だとさすがにかわいそう、かわいそうなの。信じたく、ありませんでしたが、やはりあなたたちも関係者ですか。なら止めないといけませんね。何か、いつ、反撃を。危ないはダメなの。今この人本気で私たちにひどいことする気だったの。じゃないとプリンの恩恵、逃走、が働かないのです。まずい、一度ここから離れないと。ダメー。逃げるのは自分を守る行為。それは私の恩恵、補正、が許さないです。戦う意志だけでダメージを食らい、自分を守る意志だけでもダメージを与える。最悪のコンビじゃないですか。プリー、急ぐです。またあの悪い天狗さんが襲ってくるです。うん、急いで精錬船に向かうの。精錬船、崩壊に向かうつもりですか。急いで、幻想郷、全域に、知らせないと。この世界が悪魔界に覆われてしまう。早く、知らせないと。ご視聴ありがとうございました。動画は楽しんでいただけましたか。ぜひ気に入ってくれた人はチャンネル登録よろしくね。他にも再生リストで過去の動画を見やすくまとめているので、気になった人はぜひ見ていってね。ご主人、もう皆さんとお別れの時間です。寂しいけど、次回の動画でまた会おうね。次回も私たちの動画をよろしくね。それでは次回も楽しんでいってね。